僕は一旦3歳1ヶ月。今日はママの実家広島に帰省、1日目をお届けします。ママの準備を一人で遊んで待ちます。ボンヌ、パパとお留守番よろしくね。新大阪まではパパも一緒です。新幹線楽しみ。切符を通して、ホーム到着。パパバイバイしとき。バイバイ。パパにバイバイして。私たちここに。開かないの。出発です。で、出発うちで食べてぞ。どうぞ。ママ食べていいよ。ママと楽しく過ごすで。ミニ絵本を見たり、シールを見たり、そして僕は寝た。この寝方に落ち着きました。あっという間に広島到着。バーバと合流して、車でママの実家へ。手をしっかり洗って早速遊びます。あの例のカヌレ。すごーい。バーバにお土産渡したら喜んでた。大好きなヒーバーの部屋へ。リボンにも再会の挨拶。バーバが作った夜ご飯を食べて、豆腐飛ばして、リボンと遊んで。はい、どうぞ。バーバに残りのポテチをあげました。滑り台で遊びまくります。バスボールこれで全部これに、あ、そうだ、これにバスボール選んでお風呂に入ります。バーバにプリンもらってにゃー暇を撫でます。お掃除しまして、今日も楽しい一日でした。僕は一旦3歳1ヶ月。今日はママの実家広島に帰省、2日目をお届けします。あー、聞こえてるいた。朝からバーバと遊びます。パパ、ママ、どこだ？バイバイ。バイバイ。いってらっしゃい。いいわ。ここへ置いて待っててね。着替えてヒーバーにバイバイして、バーバとママとお出かけです。ケンタッキーをドライブスルーして向かいます。車からピカチュウに乗り換えてお買い物。パパが喜びそうなポップアップしてた。それはどうだい？これ買おう。今日の目的は新しい靴を買うこと。これは動かない。今の靴が気に入ってるから僕は乗り気じゃなかったんだけど、足を測ってみたら今のじゃもうきついことが分かったから、気持ち切り替えて新しいのをバーバに買ってもらいました。新しい靴に履き替えてベビーザラスへ。お願いバーバ、お願いお願い。バーバにいろいろ買ってもらいました。サンタさんにお手紙を書けるコーナーがあったからママと一緒に書きました。よろしくお願いします。手紙出したらペンもらえた、ありがとう。その後はゲームセンターへ。バーバにも隣座ってほしい僕。気を取り直してアンパンマンのゲームをしたり、バイキンマンに乗ったり、歯磨きしたり、飴をすくうゲームをしたり、楽しいんだよ。ここのゲーセンは遊んだらチケットがもらえて、それを太鼓で枚数数えたら、枚数によっておもちゃやお菓子と交換できるシステムだから嬉しい。僕はバイキンマンマラカスを選びました。ママがお猿のジョージボールも取ってくれたよ。手を拭きまして、お昼ご飯、僕はうどんを選びました。広島帰省の時には絶対食べるポーラーベアのジェラートもいただきました。帰宅してお昼寝。起きてジョアを飲みます。リツが飲むところを見てて。今日も楽しい一日でした。僕は一旦3歳1ヶ月。今日はママの実家広島に帰省3日目をお届けします。ドーナツ食べるかも。ちょっと取れないかも。朝ごはん、どうしても昨日買った熊ドーナツが食べたかったのです。準備してお出かけです。これはどうだかな？新しいの靴と左より色。これで折って。バイバイ。バイバイしたて。動物園だよ。動物園。今日はバーバとママと朝動物園来ました。まずは猿を見ます。ちょっと臭かったです。オオトカゲがいました。カメ中にいるって。見て、ちっちゃいのお手手でかわいい。え、おちいのカメ？カメがいました。そして一番楽しみにしていたゾウがいました。大阪にはいないから見れて嬉しい。ゾウは写真撮っとこう。丸耳ゾウというゾウもいました。キリンがいました。シマウマがいました。マップを見て次行くところを決めます。ペンギン。ペンギンいるかな？見たい。一応見れました。見て、カメいっぱいいる。朝動物園は坂が多いけど、しっかり歩くよ。バーバがボンヌに似てるって言ってたけど。これはボンヌじゃない。紅葉日より、クマ見て、イノシシ見て、口とんがらせて。へーた、登ってるよ。坂を登ったらトラがいました。一緒に歩いて仲良くなりました。近くまで来てくれた。わあ、すごいだよ、カタ。ゲーム大の見てた。見て、神童貞大なんだ。ガオー、僕はトラ。ライオンも近くで見れた。抱きしめちゃおう。ゴリラはスルーします。最後に園内の公園で遊んで帰りました。動物園やっぱり好きだな。あれ、ママ弁当買った。ここに弁当しようね。寝そうになりながらもお昼ご飯へ。最近うどんにハマってる僕です。うまうま。こぼしたら自分で拭きます。スープまで美味しくいただきました。これどこにいるの？もうすぐ来るよ。
分かった、待っとくの。パン、ありがとう。プリンもいただきます。うん、いいとこ行く。帰りにガチャガチャが1回できました。さて帰ります。帰ってくるババ。帰ってきた。さすがに充電切れ。そのままお昼寝しました。起きたらお風呂に入ってバーバが洗ってくれたイチゴを食べました。めっちゃ美味しい。ねえねえ、一緒にイチゴ食べない？今日も楽しい一日でした。僕はリッタン3歳1ヶ月。今日はママの実家広島に帰省、4日目をお届けします。おいしい、いいかよ。あ、よく来たね。この日はジージが仕事お休みの日。早速遊びます。ご飯食べて、プリン食べて、おっとっと食べて、ヒーバーと遊びます。ちなみにこの日ママはお友達のマタニティフォトを撮りに行ってたよ。また僕の友達が増えるね。ママが帰ってきました。ジージ、ママです。ママとインタと会える。ママとお風呂に入ります。次の日着物を着るからイメージトレーニング。怖い。ママに次の日のことを説明してもらって納得して無事に着れました。でもちょっと不機嫌です。けど明日着れる？分からないってよ。ママと話し合いました。明日どうなるか交互期待。今日も楽しい一日でした。僕はリッタン3歳1ヶ月。今日はママの実家広島に帰省、5日目をお届けします。おはよう。朝からジージと遊びます。ジージ運んで。リボンを運んでもらってアンパンマンゼリーいただきました。ヒーバーと追いかけして暴れたよ。ヒーバーの効果入ってる。すごいぞ。チョープ、赤リンゴ。ヒーバーこれで取れて行こうかな。ダメ、ママのだよ。死とか絶対ダメだよ。ここで待っとって。さて今日は友達と一緒に七五三の撮影をします。まだスイッチが入ってないモデルたち。場所移動します。お互いの年齢のバルーンを膨らませます。ママ手伝って。ママたちに手伝ってもらいました。手を清めまして、おみくじ引きまして、テンション上がってきた。隠れてもすぐ見つかる僕。ママ何で場所移動します。階段疲れた。大人たちが必死で面白かった。ブランダシリンとどう。友達が下ろしてくれた、ありがとう。最後に広島城の前で写真撮って撮影は終了。その後は少し落ち葉で遊びました。楽しかったよ。バルーンも片付けしてクランクアップ。ジュースとアイスで疲れを癒しました。友達と一緒に広島で撮れていい記念になりました。神社から移動して友達とポケモンセンターへ。抱っこで景色を見せてくれる優しい友達。サイズでお昼、友達がピザ切ってくれて仲良く食べました。お店を出たらサンタさんにお手紙をかけるところがあったのでまた書いちゃいました。友達と一緒に出しました。そしてゲームセンターへ。友達と乗ると2倍楽しくてテンションマックス。みんなでプリクラも撮ったよ。いい感じに撮れました。友達とバイバイして帰宅。ジージがアンパンマンチョコくれた。ヒーバーとパズルしてジージにおんぶしてもらって家でもテンションマックス。どれかね。ママとお風呂。かわいいな。リボンに癒されます。かっこいいな。スーパーヒーロー。夜ご飯食べまして仕事に行くジージを見送ります。バイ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 。ラーメン食べるよ。あ、分かった、ラーメン食べる。行ってた。今日も楽しい一日でした。僕はリッタン3歳1ヶ月。今日はママの実家広島に帰省、6日目最終日をお届けします。おはよう。ジージどこだ。これなんか凍ってもらい。ヒーバーにお小遣いもらった、ありがとう。広島最終日でしんみりしてたら電話が鳴りました。もしもし。あ、いや、わかる。今から帰るよ。きれいきれい。一気にパパが恋しくなりました。行こっか。ヒーバーバイバイ。またね。バイバイ。広島駅へ向かいます。お土産買って急げ急げ。キッズスペースで新幹線を待ちまして無事乗りました。バーバともバイバイです。バイバイお父さんもバイバイ。パパとか行こう。パパ行こうか。お絵かきしながら大阪へ。パパと無事合流。タクシー乗り場へ向かいます。どんなタクシーの？パパ新しいの靴あげたの。パパに新しい靴を紹介しました。またピンクだ。ピンクピンク。はい、赤リンゴ。止まって。モム、新しいの靴買ってきた。ボンヌと再会。広島も楽しいけどやっぱり自分の家が一番だね。6日ぶりのボンヌのモフモフ癒されます。みんなでお土産食べて。はい、どうぞ。ありがとう。パパバイ。パパいらない。みんな今日も楽しい一日でした。
僕はリッター3歳1ヶ月。今日は TikToker 界に行ってきた夜の巻をお届けします。まずは安定のソロシ。動物園も一緒に行って、もう5回くらいやってるのに、なぜかソロシだけはいつも忘れちゃうんだよね。ごめんね、ソロシ。気を取り直して、お隣はまさしさんでした。前にイベントで会って2回目だったけど、僕まさしさん好き。一緒に写真も撮ってもらいました。大体 TikToker の集まりでは、僕は最年少なんだけど、いつも僕なりに楽しんでいます。はじめましての橋田さんを撮って、僕の写真の腕を見せつけました。ボスグルメさんにも構ってもらったり、みんな優しかった。お店は、大衆ネオ居酒屋、スタンド B。僕が好きな唐揚げやうどんもあって、とっても美味しかったよ。ドリンクはカルピスいただきました。今日集まった TikToker は、みんな TikTok クリエイターアカデミー生だったんだよ。このつながり最高。今日も楽しい一日でした。ペッペンチュー。ペッペンチュー。僕はリッタン3歳1ヶ月。今日はママは美容院と推し活。僕はパパと海遊館をお届けします。これ見て、朝。起きました。すぐ準備してパパと海遊館へ。何回来てもワクワクする。今日はサンタダイバーさんを見に来たので、僕も服を合わせてきました。帽子はポイ。まずはアザラシ発見。タンプレで買ってもらったキッズカメラも持ってきました。とりあえず腹ごしらえ。黄昏れます。カニだ。写真。青いの写真あるかい？カニよー。カニだ。カニは好きなので撮らなきゃね。ジンベエザメがいいところにいたので、こちらも撮りました。あ、撮れた？すごい。そして一番楽しみにしていたサンタダイバーさんがいました。服を合わせてきたことに気づいてくれました。神対応。去年もあったんだけど、今年も会えてよかった。海遊館も普通に楽しんだので、帰ります。落とさないで。そして僕は寝た。帰ったらボンヌがちょっと怒ってました。ただいま。一方その頃ママは美容院へ。カットカラートリートメントヘッドスパで癒されたみたい。そして友達と合流して推し活へ。タオレコカフェ、INI コラボ。推しは木村雅也くん。サンタさんって絶対いると思いません？タオレコカフェは見た目もコラボで可愛いけど、味もめっちゃ美味しいらしい。ただ今回のママの推しのメニューは生クリーム丼だったらしい。文句じゃなくて感想。でも推しのポストカード引けたからルンルンでした。トミカショップに寄ってママが帰ってきました。お友達行く？何かペンギン見たよ。電気消せるよ。ママが来たよ。決めるよ。そしてお土産をもらいました。トーマス仲間？ランダム商品で開けてみたら狙ってたのじゃなかった。ねえねえ、トーマスは見て、うん、トーマスとこれとこれと、それでもいいか、でもパパが家にある他のトーマストミカとつなげてくれて、なんだろう、みんなが言う。新しいのも好きになれました。今日も楽しい一日でした。